んにちは、Uボートチャンネルです。今日は、近くの川に、バーベキューというか、焚き火をしにやってきました。今日は一人ではありません。今日は仲間の上田さんが参加してくれます。おはようございます。おはようございます。今日のメニューは何ですかね。今日メインはやっぱタケノコ丸焼き。タケノコ。びっくりしましたね、これね。今ご紹介しますね。これですよ、この丸ごと。これをアクを抜かずに丸焼きにして食べようという、もうワイルドを絵に描いたような焚き火をこれから展開しようと思いますんで、乞うご期待。なんか始まったよ。あれ、ダメか。たまに女の子でいるもんね。なんか何に使おうかみたいな感じで見てるやつ。こいつちょっと同じ匂いがする。素質あるあると思って。来ました。もうワイルドですね。本当にこんなんで火が通るんでしょうか。これはワイルド。もう旬のものですね、これね。いや、楽しみですね。乞うご期待。こちら今試写も始まりました。自作の火起こし器に100円ショップの魚焼き台、ししゃもと卵かけご飯。うまいですね。タケノコがとうとう火の中に入ってしまいました。ワイルドですね。もうかれこれ何分ここに入ってるんでしょうかね。もう30分以上入ってますかね。これできているんでしょうか。こちらは豚のサイコロステーキ、味噌風味。丸焼きどうですか。
よっ、中まで火通ってますね。通ってる通ってる。そうか。これを一つを半分に分けて、じゃあこっちは俺のみたいな感じですよね。これはすごい。さて。さて。どっからどうやって食べたいんだこれ。あーでもすげえこれ。上から。上から、外側から、ガバッとこのぐらいまで。ちょっと食べる。あ、もう柔らかい。うまい。あ、すげえ水分が多い。これ成功。アクって何なんだろうね。でもなんかちょっとやっぱり苦味が。